your seatbelt is securely fastened. Thank you.皆様お待たせいたしました。まもなく離陸いたします。シートベルトをもう一度お確かめください。お使いになりました座席のリクライニングやテーブルなどを元の位置にお戻しください。お膝の上の小さなお子様はしっかりお待ちください。羽田空港到着時刻はただいまのところ午後6時35分の予定でございます。
航空路混雑のため出発並びに到着の遅れご迷惑をおかけしたことを重ねてお詫びいたします。恐れ入りますが、ベルト着用サインが消えるまでシートベルトをお締めになったままお待ちください。小手先は電波を発する電子機器のご使用になりますが、携帯電話での通話は周りのお客様のご迷惑になりますのでお控えください。物入れを開けた時に手荷物が滑り出る恐れがありますのでお気をつけください。スターアライアンスメンバー ANA をご利用いただきましてありがとうございました。次のご搭乗をお待ちしております。お茶
本のゲートに到着いたします。安全のため、ベルト着用サインが消えるまではお席の座りのままお支度ください。機内へのお忘れ物が大変多くなっております。携帯電話、タブレット端末、充電器などお手前の品をよくお確かめの上お降りください。また、飲み終えた紙コップ、ペットボトル、使用済みのイヤホンなどはお降りの際、お出口にご用意しております袋にお入れください。お配りしたイヤホンをお持ち帰りいただくこともできます。衛生面の観点から座席前ポケット、座席前には何もお残しになりませんようご協力をお願いいたします。